はい、どうも、ジョージ TV です。今回もウィニングレバブ2019やっていきましょう。ということで、こちら、サブアカ引いていきましょう。サブアカ、イエイ。まずは、ロナウジーニョアカということでね。はい、もちろん、この POTW からは、はい、まず、ベジクタスとか引きますか？まあ引こうかなとは思ってるけど、ひとまずこれ、まず出発はですね。まあこの選手が、まあその、決定力がね、99までいくのかっていう、ちょっと心配？多分いかないでしょ。なところがある94だもん、でこれ95だと思う。6上がるんだよね、こっから95だと思う、ちょっとね、まあ、その代わりどっか上がってんじゃない。まあちょっとそれはあれなんですけど、とりあえずスアレス欲しいし、バーリーが欲しい。バーリー、あとね、このね、タニスカも欲しいですね。 あのおもち TV はサバーカでもレベマのやつが、はい、通常レベマのやつ欲しい、持ってるんですけど、まあそこら辺が欲しい。行きましょう。ちょっとね、一回まずは攻撃もある。ただバーディー、バーディー行きます。あれ音は聞こえない、なんで、なんで音鳴ってないの。なにこれ音が鳴ってねえ。あ、なんか最近でも音出ないって言ってたじゃん、携帯。さあ、ということでね、まぁ、あ、ちょっと音が鳴らないサイレントガチャになってるんですけど、これは新鮮だということで。なんなの、音が鳴らないという。ガラドサライ、いきます。俺らもわからないって、うん、反応に。ただまあこれライないでしょ。まあライない、ライないから、まあここはね、ただプープーの鳴ってもようわからんの、サイレントやから。おい、戻れマジ。おっ、長友、長友。あ、あ、しかもこの選手育つやつやん。そう、鬼来るね。まあまあまあ、ちょっとじゃあ一回この POTW、 もう金が出たんでね。なるほどね、帰ってきますよ、はい、行きます。まあ、バーディー、たどえ、頼む、来い。まあこれ雷鳴っちゃうかもしれない。バーディー鳴ってるかもしれない。あ、じゃあこれ早い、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 これ確定だわ。早い、早い。音鳴ってないんで分かんないんですけど、まあバーディー来ればね。バーディーマジ来て、って感じ。来い、バーディーダンテみたいな感じかな。よいしょー、おーっと、タリスカ。あ、でも欲しい、まあまあまあ、欲しい言うてた選手ですよ、うん、いいですね、甲州高大、うん、いいんじゃないですか。この選手は非常に欲しかったんで、よすよすと、よすよす。ちょっとね、シンジ行く。いや、シンジはいい。え、シンジいいの。うん、こっち行くわ。こっちでね、若い選手がいるんですよね、はいはいはい、このエルマスね。この選手が欲しいということで獲得。いけ、シンジスーパーサブついてないからね、欲しいんだけど、サブアカだからね、これ。はい、よしよしよし、とまず、まあまあまあ、育て。あー、右右右、おい、デキデキ、キー来てんじゃん、キーまあいいけど、あと4回チャンスあるよ。大丈夫、 POTW 行きます。 POTW 行くと、ここでここでいいやつ出たら次も引きます。ただいいやつ出なかったら終わり。もう終わり、もうここでそれはもう終わりよ。いきます。あー、ライチョップ使うべきかな。なんだそれ。いや、だってバーディー狙ってるから。あい、人差し指で、おお、確定です。いや、そろそろバーディー引いてくれ。マジでバーディー怖い。え、でも黒玉バーディー、ダンテかバーディー、これかぶりはやめてよ。タリスカ、バーディー、かフェルトマン。あ、どう、フェルトマンちょっと見たい。フェルトマンちょっと見たいね。結構良さげだった気がするんだけど、サイドバックいるんすよね。まあね、ゴイスとかに。あー、まあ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 、もう一回だけ聞かして。信者は、信者いい、引かない、こっち、この育つやつ。なるほど、せめてせめて育つやつ来て。まあでもあと2回引けるから、これ。あい、おしゃかれ、ずれろ。うわぁ、何このサイレント引き。もう一回、もう一回、あとあと一回引けるか、あと一回引けるか。おぉ、ちょっと待ってよ、もう一回、これな、何この音がない世界。あー、頼むよ、来ちゃったりして。育つー、おぉっと。いや、これいいよ。やっちゃう、お仕事に入れちゃう。やだやだやだ、なんでさ、どっちだよ。ガチャでやる。どっちでガチャでやるなよ、一般だから。強いと思うんすよね、この選手。マジでやっちゃおうぜ、うん、まあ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 、まあ、でもめっちゃいいわ。あと一回引けるよ。あと一回香川、ちょっと香川もらいに行きますよ。最後香川、香川迎えに行く。長友じゃなくて香川、香川。思うやんか、思うやんか引き。めちゃめちゃ古いよ、この CM。 オッケー、分からへんと思う。いいぞー香川。おお、エルキン、サイドバック多ない。サイドバック多いですね。まあまあまあ、こんな感じでしたね。いや、でも、フェネルバフチェの方でいい。そうそうそう、あとはタリースカー良かったから。さあ、ということで、もう一個のね、暗いファーカーもいきます。
はい、ということでクライフ赤ですね。いやー FP 最強赤。ただね前回の TOTW というのちょっとだから今回ちょっと取り戻したいところあるね。まあまあまあ、でもスアレス持ってないもんね。スアレス持ってないし、バーディーでもいいし、ベンゼマでもいいし、あのでオブラック欲しいんですよ。オブラックマジで、あのマジ強いからオブラック。さあ TOTW からいきましょう。まずこれ音するから、さっきのぶっ壊れてたな。ピチオブラックピチ、やっぱ音が鳴るっていいな。スアレスでもいいよ。いらないいらないいらない。ベンゼマ2、まあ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 、2ベンゼマ来たね。オッケーオッケーオッケー。こういう時に勢い、一気に、あ、シャン、いや、バーディーこれ2連続、あ、ちょっとずれて、バンバンバン、プッシャープッシャー、おー、あー、やべえ、あ、はい、まあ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 と、うん、インサイドレシーバー貴重ですから。そうだね。どうしようかな、ユウト行こうかな。橋休み来た。さあ、長友金でさ、ユウト、ああ、黒だ黒だと、誰、あ、ベランダですね。いいっすよ、ベランダ。この選手ね、結構マジで強いと思います。あのスキルがね、すごい豊富なんですよ。ダブルダッチルーレと思ってて、ワンパ持ってさらにチェイシング、スキル最高。そうで、ドリブルとかボールコントロール系もちょっと決定力気になるかなといったところです。でもこの選手結構いろんなところで行く。そうそうそう。さあ、ということで、あ、でも俺こっち引く必要ないか。香川やっぱ欲しいかな。シンジ香川と長友どっちかはちょっと。シンジ回収、シンジ、はい、来ました。来た、マジか、来ました、やっと来た。どうなんだろう、この香川、前来た香川と比べて。スポが32で、スパサブないけど、でも強いな。ないんですけど、ボルコンドリブルがすごい高いっすよね。ディスピションもあるし、あ、どうなんだろう、まあ、どうなんだろうって言ったらダメだって、足裏。まあね、スーパーサブついてたらやばかったよね。欲しかったね。ちょっと、ユウト行っちゃおうかな。長友やっぱ香川来たらユウト、セットで使いてえからな。ユート。お、ユート。あー、うわー、無理か。黒はね。まあまあ、黒ずれはないんだよね。はい、ずれだと。キーパー来ましたね。カナーはもうゲットしたから。あと長友、まずはゲット。長友来いよ。長友ラストチャンス。来い。あ、うわー、やっぱ長友ラストチャンス逃す。マリアード。はい。あ、マリアードどうすか。結構足早けんでしょ。あ、悪くないっすね。バランスがいい系かもしれない。なるほどね。あ、でもこれは 3はまずいて。やんちゃだ。さあ、ということで、じゃあ行きましょうか。うん。ラス 1? ラス1。うわー、バーニー来ねえな。アビチ、スアレス、スアレちゃん、スアレちゃんか。お、オブラクだ。いいじゃん。オブラク強いんだよね。強いっていうのも、要は選手調子よくて使ってたんだけど、マジ止めるんだよね。うん。え、守備的 GK だし、ね。そう。で、やっぱ出てかないじゃん。うん。だからまあ、攻撃的 GK もいいんだけど、ただね、出ていっちゃうのも出ていっちゃうので、ちょっとね、あれなんだ。だからその、監督によってね、そう、結構その、守備が硬い監督だったこの、え、だってこれ99になるわけでしょ、これもレベル30で5上がるから。うん。何レベルだよ、44でしょ。ってことは96でクリアリング、ただ5上がるから、え、限りなくさ、ってことはほぼ完走になる、うん、実は、え、めっちゃ良くない、クシャは公安7 99、98、99、99になる。だから要はほぼ完走になるんだよ。まさかのレベル上げるのが大変じゃん。そうだね、どんなルンバでも。このキーパーはレベル44なんだよ。で、公安7だから一回、じゃあ右のやつこれ、うん、フェネルバクチェ、あの、もしかしたらめっちゃ育てて作るかもしれない。こっちで、うん、どっちで育てる、いや、わかんない。どっちか育てるよ。あ、コパルか。あ、このフェネルバフチェのね、あれが欲しいんだよ、俺。CMF なんか。もう一回聞いちゃおう。おい。え？あ、やいちゃん。あ、やいちゃん。カルドゥルム。はい。まあまあまあ、OK ですね。さあ、ということで、最後、パッと。え、まだバーディー出てないんで、バーディー来いよ。ちょっと行きましょう、パッとも。さあ、最後パッとこちらにバーディーをね、当ててもらおうかなと。いきましょう、やりますよ。ちょっとじゃあ俺最初いくか。いけ、パッとでゴー、パッとでゴー、シャン、バーディーだ、バーディーの可能性ある。いや、え、おい、ちょっとやめろマジで。おーし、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 来い、頼む、バーディー来てくれー。おーっと、タリスカ、え、黒だったらちょっと誰いんの、バーディー、タリスカ、いいんだけどさ、誰だっけ、結構いる、そう、まあまあね、バーディーチャレンジ大変なのよ。いやー、行く、挟む、まあ、
まあ、言うと思ってないからね。うん。来い。一回ここで。あーと長友チャンス。あ、チャンスある。長友チャンス来ました。いや、いい加減長友出ようよ。よし来たー。ナイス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 。長友来たぜ。長友ね、センターバックの位置をまあやれるみたいな感じやね。結構ね、スピシュンを数値持って、はいはい、逆足いいんだ、いいんだね、いいんだよね、めっちゃ、うん、いいっすね。よし、この流れでいこう。いや、まだあと2回あるからチャンス。えい、シャンだ。いや、来い。おい、ちょっと、おー、ちょちょちょ、やめてやめて。あー、めっちゃ広っ。あ、アーフィールド、まあ、これ前、これ結構多分ね、レベル上げたら結構強い、本当に。いやー、ちょっと待ってよ。俺1個か、一発バーディーチャレンジ。でもライン鳴っちゃったらまずいんだよな。まあバーディーが欲しいんだよね。バーディー来ないな。あとワンチャン。はい、チャン頼むよ。おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ、だ5分の1バーディー来ていい。おーっしゃ、よいしょー。ちょちょちょ、お前来てよ、お前本当に何してんの、お前腕広げたから。いったわ、腹つったわ、ちょっと。バーディーで腕広げてるから。人はね、FP ロナウドがいるんで。でもやっぱなかなか来ねえな、バーディーとか。今日来たのパットだもん。うん、いや、でも、来たね。よく来た。いや、ということはさ、今回のさ、お目当ての黒玉結構回収できて、香川、長友、バーディー、オブラックス、まあ、スアレスか。そう、スアレスが来てる。いや、でもまあ、スアレスは、まあ、まあ、前ね、当てたみたいな感じなのもあるんで、うん、結構いいんじゃない。だってあのフェネレバフチェだっけ、あの育つ、うん、75枚育つ選手もゲットできたし、結構欲しい選手をゲットできたんで、まあそれぞれのアカウントでね、そう、あのいい選手で、結構ね、今週の POTW はあの黒玉ね、バーディー以外でもタリスカでもね、そう、結構強いんですよね。あのウィングの選手も強いし、良、うん、かったね、チェイシングも結構強い選手多いんでね。まあなんか全然当たりが多いんじゃないかな、レベルね、上げていければいいかなというふうに思います。はい、どうしょー、さらっ、バー